家庭にあるものでできる防災グッズ、昨年度の総集編をお送りします。今回は短歌の作り方をご紹介します。まず準備してもらうものとして、物干し竿のような丈夫な棒2本と、あと毛布を1枚準備してもらいます。1、2、3、これで短歌が完成しました。今回は停電の時などに役に立つランプの作り方をご紹介します。それでは作ってみましょう。まずアルミホイルを半分に折ります。次にもう一度半分に折ります。ティッシュペーパーをこのように丸めたものを差し込みます。次にアルミホイルの3分の1ぐらいのところをこのように折ります。油はアルミホイルが半分ぐらい隠れるところまで入れてください。それでは実際に火をつけてみましょう。皆さんも試してみてください。今回は新聞紙で作るスリッパをご紹介します。上から4分の1のところを手前に折ります。さらにもう一度手前に折ります。次に裏返して3分の1のところを折ります。そして片方を挟み込みます。次につま先の部分を三角に折り込みます。次に裏返してこちらの角の1センチのところに1センチの切り込みを入れます。セロハンテープで留めます。同じものをもう一つ作り、これでスリッパの完成です。今回はキッチンペーパーで作るマスクをご紹介します。まず紙を半分に折ります。このように開いて中に折り込みます。外に折り返します。そしてまた半分に折り、外に折り返します。
半分に折ります。このように蛇腹折りの状態にします。次に輪ゴムを両端にホチキスで留めます。これがキッチンペーパーで作ったものです。そしてこのように広げます。皆さんも作ってみましょう。今回は簡易おむつの作り方をご紹介します。まずはビニール袋の半分のところに切れ目を入れます。次にビニール袋の持ち手の部分を切ります。こちら側も同じように切ります。次にビニール袋の両側面をこのように切ります。次にこのようにビニール袋を開きます。ガムテープでタオルを留めます。両側面をこのように丸め、ガムテープで留めます。これでおむつの完成です。使用する際は足を通して結んで使用してください。単三電池を単一電池にする方法をご紹介します。準備するものは A4 サイズの紙4枚、単三電池1本、アルミホイル、セロハンテープです。まずは紙を半分に折ります。もう一度半分に折ります。このように折ったものを4枚準備します。次に電池をこのように紙の端に置き、テープで留めてこのように巻いていきます。このように巻き、あと3枚同じように巻きつけます。できたものがこちらです。最後にアルミホイルを丸めて電池のマイナス極側にはめ込みます。アルミホイルが落ちないようにテープで留めて完成です。通常マッチは水に濡れてしまうと使用することができません。そこで今回はマッチが水に濡れても使用できるように加工したいと思います。準備するものは溶けたろうとマッチ数本です。マッチの先端を溶けたろうにつけます。あとはろうが固まるまで待ちます。固まったものがこちらです。まずは加工していない方のマッチを水につけて火をつけてみましょう。このように火はつきません。次にろうで加工したマッチを水につけて火をつけてみましょう。ろうは必ず湯煎で溶かしてください。火災の原因となりますので、火で直接溶かさないでください。